いや、もう iPad と Apple Pencil でやるんですよ、みたいな。こう Apple Pencil でカラーの調整するみたいなとかが面白い気がします。なんかでもそれ話してたらすげえなんか欲しい気がしてきました。はい、どうもこんにちは、マキオです。今日はですね、この、まあ、秋に発表になって話題になっているダビンチリゾルブ4iPad ですね。iPad 版のダビンチリゾルブが発表になったので、これがね、まあ、気になるよっていう話をしていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。はい。はい。これね、動画編集とか映像制作やってる人だったらね、結構チェックしてるんじゃないですか。僕もね、新しい iPad が発表になった瞬間にですね、目を疑いました。もうね、しれっとプロモーションビデオにダビンチリゾルブ 4iPad 出てるんですよ。なんじゃそれって話ですよね。先に言えよっていう。しかもなんか多分今回イベントとかも確かなかった。Apple のイベント自体もなくて、ウェブ上での発表とかだったのかな。なので、何も聞かされないままダビンチリゾルブの iPad 版がしれっとこう、プロモーションビデオに登場するっていうね、不思議ななんか登場でしたね。で、その後ダビンチリゾルブというか、ブラックマジックから正式に発表があって、年内に発売が予告されている。そんな製品になります。今ね、いろんな人が実際のインタービューとかで触れたりとかしたので、それを見に行った人とかもいて、ちょっと僕行けなかったんですけど、そういうのもあってね、すごい期待が高まっているダビンチリゾルブ 4iPad なんだけど、僕ダビンチリゾルブ大好きなソフトなんですよ。もともと一番最初ファイナルカットで動画編集を始めて、でその後プレミアをよく使ってたんですけど、もう今はねかなりダビンチリゾルブを使う場面が多いです。でダビンチリゾルブっていうソフトの特徴が、色を作るのがすごく得意なんですよ。綺麗な色味を作るっていうことができるので結構大好きでよく使ってます。実際いろんなプロモーションビデオとかミュージックビデオとかをダビンチリゾルブで作っているので、それがねこう iPad 版で動くってなると、すごく綺麗な映像が iPad で作れるんだろうなと思うと、すごいなんかワクワクするなと思うんですよ。でも一方でなんか正直これ誰に向いてんだろうってちょっと疑問に思っちゃったんですよね。どういう人がこれ向いてんのかなって結構頭にハテナが浮かんでいるので、今日はそんなお話をしたいと思います。でね、簡単にダビンチリゾルブ 4iPad の内容とかもまとめさせていただきますので、興味持っている方はね、ぜひ見ていただけたらと思います。一応普段ね、映像制作のフリーランスとしてお仕事させていただいておりますので、こう現場目線でお話ができたらいいかなと思っております。それでは今日も本題行ってまいりましょう。よろしくお願いします。はい、ということでですね、このダビンチリゾルブ、iPad 版のダビンチなんですけど、結構ね、もう iPad、特に iPad Pro ですね、がどんどん進化していって、M1 チップとか M2 チップを搭載する中で、そのパワーを果たして何に使うんだっていうのがね、結構直近の課題だったと思うんですよ。iPad Pro めっちゃスペック高いけど、これ、その性能何に使うのって、もうみんな困ってたと思います。困ってたというか、正解が見出せないというか、っていう感じだったと思うんですけど、これでね、一つね、正解が出てきた気がするんですよ。要はダビンチリゾルブで、動画編集をバリバリやることもできますよ。そのための M チップですよっていうと、なんかすごく納得感があるというか、というところでですね、どんな仕様になっているかっていうのを今、分かってる範囲でまとめていきたいと思います。まだね、全情報が出てるわけではないので、現段階でのまとめだったりします。はい。まず、ダビンチリゾルブって特徴的なのが、ページっていうのがいくつかあって、カットページ、エディットページ、フュージョンページ、カラーページ、で、あとファーライトっていうページがあって、あと書き出しの、ページがあるっていう感じなんですけど、iPad 版でまず使えるのは、カットページとカラーページっていうもののこの2種類が使えることになっているそうです。ちょっとね、詳しい話は後でしますが、エディットページっていうのが、いわゆるプレミアプロとかよく使われるようなそのノンリニア編集、動画編集のページっていう感じで、カットページはもっと早くバシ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 って素早くスピード編集ができますよみたいなページになってます。ダヴィンチの一つ特徴でもあるページですね。で、対応フォーマット、読み込める素材とかっていうのも、これもデスクトップ版に準拠する形だと思います。いわゆる H264、265、それから Apple ProRes、あとブラックマジックロー、B ローと呼ばれるものですね、にも対応してますよっていうので、パソコン版と同じ素材が使えるっていう形になります。で、そこに紐づいて、同じように PC 版のプロジェクトファイルも共有できます。例えば PC で編集したダビンチリゾルブのプロジェクトを途中から iPad でやる。逆ですね。iPad で途中までやったものを Mac でやる。そんなこともできたりします。これはね、なんか活用の方法見出せそうな気はしますよね。で、あとは、スピードエディターって言っても、画像を出しておきますね。ホイールとかがついていて、さっきお話ししたカットページで素早く編集ができるための動画編集専用のキーボード、ブラックマジックが出しているダビンチリゾルブ専用のキーボードっていうのがあって、そちらにも対応してますよって形になります。実際これ僕一時期持ってたんですけど、正直使い方はまんなくて手放しちゃったんですよ。すいません、メルカリでどんどん出しちゃいました、すいません。はい、
でも iPad で使えるんだったらちょっと残しておいた方がいいかなってちょっと思ったりも今ちょっと後悔もしてます。はい。あとはあのストレージは当然あの本体内蔵もできるし、あの iPad Pro のシリーズって USB-C がついてるので、今 Air もか、あ今いや普通の iPad もあれですね、 USB-C になりましたね。なのであの外付けストレージをつないでそこに保存しているあのデータをファイルを読み込んだりとかすることもできますよということみたいです。で、発売は、年内になっていて、価格は無料版、あの無料版とあと有料版が95ドルで、日本円をまだ未定らしいんですけど、今でだいたいまあね、こう為替が今ものすごい動いちゃってるのであれですけど、まあ140円ぐらいだとしたらいくらだ、有料版がまあ1万円少し1万2、3000円とかになるのかなっていう感じですね。はい。で、これも厳密には発表されてないんですけれども、まあ、M1、M2 搭載の iPad Pro、なので今年去年の iPad Pro がメインのターゲットっぽいんですけど、その前のチップを搭載している、まあ、A シリーズですね、A14 とか A13、A12 とかっていうようなチップを搭載している iPad でも動くということは一応あるらしいです。ただなんか一部の機能が使えないよっていうふうにはなってるみたいですね。はい。あとあれだ、あの Apple Pencil ですね。アップルペンシルにも対応しているという形になってます。はい。というところで簡単にまとめさせていただいたんですけど、僕的にあの期待できそうな点と、ちょっと感じた課題、あのこれ難しいかもなって思ったところをお話ししていきたいと思います。うん。はい。で、期待できそうな点なんですけど、まず、動作は絶対サクサクだと思います。うん。あの編集の軽さですね。っていうのが、あの今まで iPad での動画編集ソフトっていうと LumaFusion っていうソフトが結構定番だったんですよ。で僕もあの入れて使ってた時期があって、このあのこれ2018年の iPad Pro なので結構前の iPad Pro なんですけど、この子に LumaFusion 入れて 4K 動画の素材の編集とかって結構ねその時点でサクサクいけてたんですよ。でそっからね進化して、しかもダビンチって動作めっちゃパソコン版でも軽いソフトなので、で iPad に最適化されてるっていうことになると、 iPad のアプリって基本的にやっぱすごく軽いので、すごくねサクサクパワフルに動いてくれるんじゃないかなっていうふうにここは期待してます。であと Apple Pencil ですね、この対応はねなんか新しい使い方できるんじゃないかなってすごく思います。 iPad ってまあキーボードも使います。でキーボードが使えますっていうのはまあ正直パソコン版と一緒じゃないですか。でも Apple Pencil ってパソコン版ではやっぱりない機能なので、これが使えるってなるとなんかどんな使い方ができるかなっていうのは結構ね期待できるなと思います。特にあのアフターエフェクトを主に使っている方とかだと、あのもうそもそもマウスじゃなくてペンタブであの動画編集やってるっていう人とかもいたりするぐらい、なんか細かい例えばパラメータの調整とかはやりやすいのですごくいい気がしますね。なんか素材のドラッグアンドドロップとかっていうのもありますが、個人的にはこう細かいあのエフェクトパネルでの、 あの XY 座標の操作とか、ズーム拡大縮小のところの操作とかっていうのは Apple Pencil との相性がいいんじゃないかなと思います。で Apple Pencil のポイントとして、新しく追加された機能でホバー機能って言って、 Apple Pencil 基本触れて反応するなんですけど、触れる前ですね、画面から12ミリですね、12ミリ離れたところまで行くとペンがあるよっていうのが反応してくれます。タッチしたら完全にこうまあパソコンでクリックした状態になるみたいな。そう、ホバー機能ってこの、それこそペンタブにあるような機能で、こう、浮かした状態でマウスカーソル浮かして、画面タッチした瞬間、クリックになるみたいな、そういう使い方ができたりするんですけど、それにもね、ちゃんと対応してます。あともう一つ期待できそうな点は、あのカラーページですね。カラーページがフルの機能が使えます。で、カラーページってこんな感じで、こう、色の調整っていうのをかなり作り込んでいくことができる、そういう機能なんですけれども、これがね、使えるということと、あと多分カラーページに関しては機能制限っていうのが入ってないっぽいので、かなりね色味っていうのは綺麗なものを追い込めることができると思います。で色をかなり追い込んだあの 4K10bit の素材とかってかなり動作重くなったりとかするんですけど、さっきのお話できっとねだいぶ軽いと思うのでサクサク編集は可能なんじゃないかなっていうふうに思っております。でね、一方でこう課題というか難しいんじゃないかなって思っている点でいくと、まずはカットページだけだっていうところですね。カットページだけ、正直僕ねダヴィンチのカットページってほぼ使ったことないんですよ。使おうかなと思って勉強しようとしたことがあるんですけど、なかなかやっぱり馴染まなくてちょっと独特なんですよね動きが。なのでまだ馴染めていないっていう感じですね。まあ、イメージとしてエディットページっていうのは結構いろんな、例えばじゃあ素材をいっぱい重ねて、でテロップもいろいろ入れてとか、あのそういう複雑な編集をしていく向けの
編集ページです。で逆にカットページっていうのは基本的にも素材は1個ぐらいの感じで、こうやって僕今みたいにね、僕がこうやって喋ってる動画をバシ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 って切っていって、そこに必要な字幕を載せていくみたいな編集が高速でできますよっていうスタイルになります。なのであの、あんまり複雑な編集はしないとか、あの今の僕の動画みたいに喋ったりとか、こう街あの Vlog みたいなものを簡単に作りたいっていう人には多分ね結構向いてるページなんだと思います。まあそれしかないっていうところなので、まあまだその高度な編集とかしっかりしたプロモーションビデオの作り込みみたいなのはまだちょっと難しいんじゃないのかなっていうのが一つ課題として思っているところになります。次の二つがクリティカルな課題になるんじゃないのかなって思ってるんですけど、一つ目はストレージの問題です。容量ですね。結構動画編集って動画素材ってやっぱ容量大きくなるので、外付け SSD って僕も今使ってるんですけど、よし、こういうやつですね。こういうのをこうパソコンにつないで、ここにあの動画素材を置いて編集するみたいなのって結構よくやるんですよ。で、iPad も USB-C が付いてるし、これをつないで読み込ませて、ここの中にある素材から編集するっていうことは、できます。大丈夫です。ダビンチリゾルブできます。ただ、こうやっちゃうじゃないですか。カメラのデータどうやって入れるのってなっちゃうんですよ。でカメラのデータも USB-C でつないで取り込むなんですけど、そのまま SSD に送れないので、一旦 iPad 内に入れて SSD に送るとか、こうちょっと二度手間がきっと発生するんだろうなと思ってます。で多分 iPad につけてこう USB-C を増やすっていう端子も多分あると思うんですけど、それってなんかこう、せっかく iPad ってこれだけで動いているのに、こうアダプターね、いっぱいつけて、ここが膨らんでっちゃうってなんかちょっとスマートじゃない気もするんですよねっていうところで、この容量をどう管理していくかみたいなところは結構課題になってくるんじゃないかなと思います。で、まあ、iPad 自体はね今何テラがあるんでしたっけ、2テラとかが多分最大だったと思うんですけど、まあ、そういうのを買えばいいのかもしれませんが、まあ、結構いい値段するんですよね。 12.91 の iPad Pro 1テラバイトが28万4800円、2テラバイトが34万8800円。正直そうなんですよ、この価格出すんだったらあの Mac 買えるじゃんっていう話なんですよね。 M2 の MacBook Air の方が全然安いし、 なんだったらあの M1 Pro、 M1 Max の MacBook Pro とかも買えちゃうので、なんかこう iPad でやる意味って何だったんだっけみたいな、もちろんなんか Mac より薄いこの板みたいなタブレットでできるんだよっていうのはあると思うんですけど、でも 12.9 インチでキーボードつけちゃうと結構 Mac ぐらいの重量にもなってくるので、なんかあれ iPad で使う意味って何だったっけって正直なっちゃいそうな気がするんですよねっていうのが一つあります。であとはあのファイル管理の部分ですね。今の話にもつながってくるんですけど、例えば Mac とか、まあ、Windows だ、 Mac だったら Finder、 Windows だったら、Explorer ですねをっていうのがあって、そこにまあフォルダ作って動画素材を置いて、そこからドラッグ&ドロップしてダビンチリゾルブとか編集ソフトに入れて編集していくみたいな感じでやっていくじゃないですか。でどうしても iPad ってそのファイル管理っていうのが、まあ、フォルダっていうアプリはあるんですけど、ちょっとやっぱ弱いです。で多分アプリ内でもっと完結させていかなきゃいけないっていう使い方になってきたりするので、その辺のね操作感とかもどうなっていくだろうっていうのが一つ心配だったりします。うん、この辺は多分実物触ってみないとわからない気がします。もちろんね今の iPad って画面分割してドラッグ&ドロップとかできるので、まあそんなに問題はならないかなと思いつつ、結構ねそのファインダーでこうフォルダと動画編集ソフト内とファインダー内でのリンクとかがあったりするので、結構ややこしくなりそうじゃないのかなっていうのが一つ心配だったりします。うん、はい、というところでですね、この辺を踏まえてこうダビンチリゾルブ 4iPad、 iPad 版のダビンチを使いをこなす上でなんか大事なことみたいなのがちょっと見えてきたなと思うのでお話ししていきたいと思います。多分ですね発想の転換が必要だと思います。結構動画編集をパソコンで長年やってる人とかだと、まあ、こういうワークフローでこういう使い方をするのが動画編集だよねっていう、もうイメージ固まっちゃってる気がするんですよ。で、それをもうガラッと多分転換する必要があるなと思ってて、なんかねそのさっきお話したこうファインダーに素材を置いてそれをドラッグ&ドロップで編集ソフトに引っ張ってきてみたいな使い方ではなくて、こうアプリ内で完結させていくみたいな、なんかこうちょっと抽象的な表現になるんですけど、なんかそれこそねそのなんだインスタグラムのアプリ内でリールを作って編集して出していくに多分近い感覚になってくると思うんですよ。素材もアプリにあって、
編集もアプリ内でやってみたいな、なんかそのアプリネイティブみたいな感覚に発想を変えていく必要があるんじゃないかなと思います。なのでこう動画編集長くやってる人ほど難しくなるかもしれないなって思ったりとかしてます。うん、なんか今の iPad Pro とかって特にねキーボードも使えたりとかしてかなり PC っぽいスタイル、 PC っぽいことができるんですけど、なんかこう全く別物だなと思ってて、考え方が全く違うものだと思ってるんですよ。でこれの根幹にある部分って何かっていうと、 PC ってフォルダ、まあファイル優位だと思うんですよ。ファイルが先にある、あのどこにハードディスクがあって、ハードディスクの中に何ていうフォルダがあって、何ていうフォルダの中に何ていうフォルダがあって、その中にどのアプリケーションがあってみたいな、素材があってみたいな、そのフォルダっていうものが一番優位に立っている使い方だと思うんですよ。で逆に iPad とか、まあ、もしくはスマートフォンですねとかっていうのはアプリが最優先だと思うんですよ。 iPad の中に何っていうアプリが入っていて、そのアプリの中にどういうファイルだったりが入っているのかみたいな、アプリが先に立つっていうものになってると思うんですよね。まあね、そこの感覚をしっかり掴んでいくみたいな、このアプリの中でいかにやっていくかみたいなことがすごく重要になってくるんじゃないかなと思います。うん、であとはそのそうですね、なんか大規模な編集というか、しっかり作り込んだプロモーションビデオを作るみたいなところはやっぱりまだ考えないというか、もっとラフなあのカジュアルな編集とかっていうのを前提に考えていくっていうのもすごく大事なんじゃないかなというふうに思ってます。はい、じゃあダヴィンチリゾルブ 4iPad って誰に向いてるんだろうっていう話をしたいと思います。うん、正直ねまだあの頑張ってなんていうのかな、 iPad でダヴィンチが使えるから使う、編集するっていうより頑張って iPad で編集するっていう使い方な気がするんですよね。まだパソコン版でやった方がいいけど iPad でもできるんだ、じゃあちょっと頑張って iPad でもやってみようみたいな、まだそういうなんか感覚な気がします。もっと進化すればね変わってくるかもしれないんですけど、なのでその前提として、例えばね Vlog とか、まあワンカメで撮影してる、まあ僕の YouTube チャンネルとかもそうですね、こうワンカメで撮影して、でももう文字入れとかもいっぱいするわけではない、ただ色は綺麗に作りたい、うん、カラーグレーディングをして綺麗な色で、ただカットを並べて印象的な映像を作りたいとか、まあいわゆる Vlog だったり YouTube の動画をかっこよく作りたいみたいな人とかにはすごく向いてるんじゃないかなと思います。うん、あとはあのちょっとトリッキーな使い方ですけど、現場で結構現場にパソコン持っていくこと多いんですけど、パソコン持っていくの重いよと、じゃあ iPad だけ持って行って現場でパあの現場でもデータを入れてしまって、でその場で色味とかを作って色味を確認するみたいな、で色味を含めた上でクライアントさんに見せるみたいな、でその作った色味をそのままプロジェクトファイルを PC の方に持って行って編集に入っていくみたいな、まあ、もしくはあのこれわかんないですけどね、もし XML、そのダヴィンチからプレミアにあの送れるタイムラインを共有する形式があるんですよ。ダヴィンチとプレミアプロとか、ファイナルカットプロとか、動画編集ソフト間でやり取りできるものがあるんですけど、そういうものを使って、色味だけ現場でも iPad で作っちゃって、で、書き出してプレミアプロでパソコンで編集するとか、なんかそういう使い方とかは現実的にできるかもなと思ったりしました。うん。あとは、初めて動画編集に触れる人。これどういう意味かっていうと、まあ、さっきの話でこう iPad と Mac、まあ、PC で考え方が全然違うものなので、今すでに動画編集にめちゃくちゃ染まってる人だと逆にその発想を変えていくっていうのがむずい気がしていて、むしろその今まで触ったことないよっていう人の方がスッて入りやすい気がするんですよ。へえ、ダヴィンチリゾルブの iPad ってこうやって操作するんだ、あ面白いってこう純粋に楽しめるというか、なんかある程度こうもう慣れてる人だったらこうもう染まっちゃってるので、あいやここ使いづらい、ここずら使いづらいって気づいちゃう気がするんですよね。もうそこに逆に気づけない幸せみたいなのがある気がするので、これは悪い意味ではないです。あの本当にこうやっていい悪いじゃないと思うんですよね。もうなんか iPad ってできることってめちゃくちゃ広がったので、もう本当 iPad が向いてる人と Mac が向いてる人で分かれる気がするんですよ。まあ、Mac というか PC ですね。で、そういうもう逆に初めて触れる人とか、むしろ若い人とか、タッチパネルに慣れてる人とかっていうのはむしろいいのかもしれないです。で個人的に思ってるのは、あのキーボードなしでどこまでやれるかっていうのが個人的には気になってるというか、やってみたいなと思ってます。で、iPad にキーボードつけてトラックパッドつけてあの編集したら、もうそれこそなんか Mac でいいじゃんってなりそうな気がするんですよ。だからなると思うんですよね。じゃなくて、いやもう iPad と Apple Pencil でやるんですよみたいな。なんでもうこれで持ってく。もうこれで持ってって外でダヴィンチリゾルブ編集してるみたいな。こうやって編集してるみたいなんで、どこまでできるんだろうっていうのが個人的に気になってますね。なんか例えば
多分細かいねエディット、いわゆるあーとかうーんとか言ってるのを切っていくとかって、もうほとんどキーボードショートカットでやるんですよ。例えば Q を押したらバーンって削るみたいな、そういう使い方をするので、そういうこうバシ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 って切っていくみたいな編集は難しいと思うんですけど、それこそさっき言ったみたいに、もう素材を入れてカラーグレーディングを、カラーページ開いて Apple Pencil でノード追加していって、でカラーページの細かい調整、カラーワーパーっていう色相と彩度を調整していくような機能だったりとか、カラーカーブですね、このカーブを調整するとかをこう iPad でやるみたいな、なんかねそういう使い方の方が面白い気がしますね。なのでむしろカラーページ強いんじゃないかな。もしくはスピードエディターをめちゃくちゃ慣れてしまって、 iPad とスピードエディター持ってって、カット編集はスピードエディターでバババババババってやって、カラーページに行ってこう Apple Pencil でカラーの調整するみたいなとかが面白い気がします。なんかでもそれ話してたらすげえなんか欲しい気がしてきました。何言ってんだこいつって感じかもしれないですけど、パソコンとは違う使い方っていうので、何かねこう iPad らしい使い方が見つけられたらいい気がしますね。うん、でも今本当に話してて思いました。カラーページ×アップルペンシルが面白いんじゃないかなっていうのが私の結論です。はい、皆さん買いますか？もしくは iPad 新しいの買いますか？僕ね iPad ね古いんですよ、18年モデルなので、まあ特に不満はないのでいっちゃいいんですけど、悩ましいなと思ってるところですね。まあもうすぐ発売になると思います。皆さんで一緒に悩みましょう。なんかねこうダビンチリゾルブ iPad を気にしてる人がいたらぜひコメントください。で今日の動画が面白かったらいいね、高評価一緒ですね。あとチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。